作るの楽ちん、着心地も楽ちん、楽ちんパンツ、キュロットパンツ、製図と裁断、型紙を製図します。型紙を生地に待ち針で留めて縫い代をつけます。柄合わせがある場合はヒップラインで柄を合わせて配置します。型紙にヒップラインを入れておきます。布目線を延長し、股下の角のところからヒップまでを布目線と垂直になるように結びます。裁断するときは生地は持ち上げずに裁断します。印付け、必要な印をつけます。出来上がり線の印をつけます。パーツの前後の区別はウエストの少し下の裏側に大きく書いておくと便利です。ベルトにも印をつけておきます。パンツ本体を作る、各パーツの縫い代にジグザグミシンをかけます。前パンツと後ろパンツを中表に合わせて両端、真ん中、その間の順に留めます。待ち針は出来上がり線で縫うように留めてから、出来上がり線に対して垂直になるように刺します。脇と股下を縫います。縫い始めと縫い終わりは返し縫いをします。縫い代部分に軽くアイロンを当てて整えてから縫い代を割ります。少し水をつけてドライアイロンを当てると綺麗に割れます。股上にジグザグミシンをします。縫い代のところまで縫ったら、縫い代が広がっていることを確認してから縫い進めます。片方を表に返して中に入れ、中表に合わせます。待ち針は真ん中、両端、ウエスト側から順に留め、のところは狭い間隔で留めます。股上を引っ張りながら2回縫います。
ところはそのまま縫い、カーブのところで引っ張りながら縫います。カーブのところはカーブの向きが変わるたびにミシンを止めて、針を刺したまま押さえを上げて少しずつ回して角度を変えます。引っ張りながら縫うのは、実際に着用した時の伸びに順応するように、縫い目のミシン糸に少し余裕を持たせて糸が切れないようにするためです。2回目はずれないように重ねて縫います。カーブのところは2回目も引っ張って縫います。縫い代を割っておきます。ベルトをつける。ベルトの端と端を中表に合わせて待ち針で留め、端から1センチのところを縫います。縫い始めと縫い終わりは返し縫いをします。縫い代を割っておきます。出来上がり線同士を合わせており、アイロンで折り伏せをつけておきます。ベルトをパンツ本体と合わせる前に、パンツの前後を確かめておきます。股上部分をつまんで、短い方が前パンツです。ベルトの耳ではない方をパンツ本体と中表に合わせます。すべての合い印を合わせて待ち針で留め、その間を出来上がり線に合わせて留めます。ベルトとパンツ本体を縫い合わせます。縫い終わりは縫い始めに重ねます。縫い代を1センチくらいにカットし、縫い目から1センチのところに印をつけてから切っても、縫い代だけをベルト側に倒してから、ベルトの耳側の出来上がり線とウエストラインを合わせます。縫い代を倒すとき、つけておいた折り山を伸ばしてしまわないように注意します。待ち針で留めてから、ゴム通し口を4センチほど開けて表側から縫います。縫い始めと縫い終わりは返し縫いをします。ベルト端にステッチする前にゴムを当てて余裕を確認します。しっかり余裕がある場合は 0.2 センチ、余裕が小さめの場合は 0.1 センチのところに表側からステッチします。ゴムの幅ぴったりになってしまった場合は、通すゴムの幅を細くする、またはステッチを入れないようにします。決してゴムをカットして幅を細くしないでください。ベルトの端にステッチすることにより、ベルトの中でゴムがねじれにくくなります。縫い終わりは縫い始めに重ねます。
ゴムを通す。ゴムの長さはウエストサイズ ×0.9 プラス2センチで算出します。スピードゴム通しクリップ式を使ってゴムを通します。ゴム端に仮止めクリップロングをつけておくと、ゴム端がベルトの中に入り込んでしまうのを防げます。ゴム通し口からゴムを通します。ゴムは2センチくらい重ねて縫い合わせます。このような形に縫うと丈夫に縫い合わせられます。ゴムをベルトに収めて待ち針で留めてからゴム通し口を縫います。裾の処理、余分な縫い代をカットします。出来上がり線の 0.2 センチ上まで縫い代の幅を 0.5 センチにカットします。すべての縫い代を同じようにカットします。アイロン定規ロングを使って裾を三つ折りにします。縫い針で留め、折り山から 0.2 センチのところを縫います。縫い終わりは縫い始めに重ねます。キュロットパンツができました。